こんにちは。介護系 YouTuber のよっぴーです。このチャンネルは介護保険に関すること、老齢期の体の症状、病状、変化についてお知らせしています。今回は認知症当事者になったら一番にすることと題してお送りします。認知症になったらどうなるのだろう。全くの厄介者になって家族に迷惑をかけることになるのだろうか。今までの自分の尊厳も傷つけられて、家族から社会から孤立してしまうのだろうか。この生活のしづらい違和感は、まさか自分が認知症になったのではないんだろうか。でね、不安がよぎってうつ状態、意欲が低下して無気力になってしまう。そういう症状から進行する患者さんもおられると思います。認知症は発症から進行していくのに時間のかかる病気です。初期ならば適切な治療で回復も見込めます。反対にね、不適切な関わり方とか病状を悪化させてしまいます。周辺症状と言われる困った症状をね、誘発し進行を早めてしまいます。ご本人と家族が共に協力することで随分と穏やかに過ごせるようになるのもね、この病気の特徴です。当事者になったらご家族と共に脳機能の維持をすることが大切です。当事者になったらご家族と共に脳機能の維持をするためにすること5つをシェアします。1、話すことを恐れない。さっき聞いたよ。何度も同じことを言ってと言われることが起こります。それは覚えていることができなくなっているからです。でもそれで言われたことを気にして話さないでおこうと思わないことです。その時の気持ちを言葉にしてください。だんまりで過ごすより話すことで心も体も元気になります。私だってね、家族にくどいなんてしょっちゅう言われます。みんなですが、自分のことには関心がありますが、他の人のことにはそもそも興味がないものです。家族同士でも軽く言い合うことはよくあること。気にしすぎない、気楽にお話ししましょう。今のことを書いておきましょう。忘れやすいのは今のことです。決まった場所に書きましょうね。いろんなところへ書いていると、どこに書いたのか忘れちゃいます。私もよくあるんやけどね。またスマホの機能を使ってご家族と共有することもできる時代になってきました。ご家族に協力してもらいながら記憶能力の低下を補う方法を考えましょう。ではその次、2番目日付や時間、場所を確認する習慣を作りましょう。今日は何日だろうとわからないという経験をされると思います。ご家族にね、試されるようにね、今日は何日なんて聞かれて気分を悪くすることもおありになると思います。ご家族も心配からそんなことを聞いてしまうんだと思いますよ。で、カレンダーに過ぎた日にチェック入れる、印つけるとか、新聞を読むっていう習慣を続けるととてもいいです。アラームやスケジュールを使いましょう。などね、これもね、今ではスマートフォンの機能とかで簡単にできます。OK Google とか Siri とか話しかけると簡単に今日は何日とか確認することもできます。早い段階でそういう機器のね、使い方を覚えてしまいましょう。いつもスマートフォンとかをね、携帯する癖をつけましょう。いざという時は家族と連絡できますし、位置情報で居場所を探してもらうこともできます。ここ数年のね、通信技術の発達は目覚ましいものです。携帯電話が普及したおかげで、高齢者もほぼ自分の電話を持ち歩くようになったので、
道に迷っても安全に見つけてもらうことが増えています。実際に私のケースでもね、ご自分で電話かけてこられてちゃんとお家へ帰り着いたっていうケースは増えてきてます。よりよく行動できないのは判断力が低下したためです。手順をメモしたりしましょうね。物事が順調に進まないとイライラしてしまう、億劫になって途中でやめてしまうなどは普通に職場でも自宅でも誰でもに起こることです。そんな時にね、気分転換したり誰かに聞いてもらったりすることで知らず知らずに私たちは乗り越えてるんです。ところが認知症が発症すると何を試したらいいか浮かばなかったり、考えついたとしてもどう行動していくのとかね、判断して行動することがしづらいんです。それが顕著に現れると無関心という症状になって心や体の健康を失ってしまいます。何かのね、行動の入り口がわからないだけなんです。行動を始めると今まで体が覚えてきた行動をすることができるのもこの病気の特徴です。ご家族や援助者がね、行動の糸口や手順を指し示すとご本人ができることも結構多いんです。だから困った時に次の行動を指し示すようなメモなどの工夫をしましょう。またね、一緒に行動してあげるっていうことも効果的なんです。ただし本人ができるところまで手を出してはいけませんよ。ついついね、してあげたい気持ちになるのはよくわかります。その4、心も体も日によって調子が変わるっていうことを分かりましょう。また周囲の人も分かってあげましょう。よくおっしゃるのはね、今日は頭が痛い。夕べ眠りが浅かったなどの身体の不調が生じます。すると気持ちが落ち込んでやる気が出ないなど心も不調になります。また体もね、心もものすごく元気で快調でね、とても活動的になることもあります。これらの変化はどれもご本人が意識的に起こしていることではありません。心と体に移り変わりがあるという症状があるんです。心と体が不調な時ね、もう少し頑張れば元気が出るんちゃうかなとか、自分が怠けてるんでこうなのかなとか、自分で追い詰める考え方をしてはいけませんよ。ご家族も追い詰めてはいけません。認知症の症状なんだっていうことを認識してください。この病気とどのように付き合えばいいかを考えましょう。健康な人でもね、睡眠不足や人間関係なんかいろんな理由で調子に変動が生じます。ね、気分の悪いこと起こったりしたらイライラしたりするよね。認知症になるとその変動を自分で調節することができづらくなります。その日その日で状態が大きく変わる症状があると理解することが大切です。ご家族にとってはそんなご本人の様子が理解しがたいんですよ。ね、調子のいい時を知っているだけに不調な時の様子が理解できなくて、知った激励頑張れとかね、もうちょっとなんとかとかね言っちゃうんです。で、よくあるのは首筋が熱いとか、そんなことがあったらちょっと冷やしてみるとかね、強い眠気を感じる時だったら短くお昼寝をするとか、そういう対処の方法をいろいろ考えましょうね。変動に合わせてね、自分を責めたり焦ったりせんと行動していきましょう。それはご家族にも言えることです。焦らせるようなことを言ってはいけませんよ。はい、5番目、見えないものが見えたり聞こえたりします。幻が見えるのもね、認知症の症状の一つです。認知症に多い症状で幻視っていうのがあります。ご本人にはその幻が見えているんです。最初はね、すごく驚かれると思います。そのうちにそれも繰り返すうちにね、幻なので怖くないっていうことやね、何かのきっかけでふっと消えるっていうことを体験してくると思います。この特徴はね、ある認知症に特有の症状でもあります。レビ症体っていう
認知症によく出るんだけどね。ご家族もその様子とかをね、お医者さんに、医師にね、よく話すようにしてください。見えるものはね、現実のものではないのでね、できるだけびっくりしたりしないで落ち着くようにしましょう。ご家族に話した時に、そんなの見えないわよって言われたら、その見えるって言ったら自分自身が否定されてっていう風に捉えないでね、実際はこれはいないんだから安心なんだわって思うようにしましょう。ご家族はね、私には見えないけど、お母さんには見えるのねとか、お父さん見えてるのねと、ご本人の訴えを受け入れながら、事実を伝えてあげるといい対応って言えますよ。これからのね、時代はね、SNS のアカウントをね、もう私らでも持ってるから、70歳ぐらいの人もやってはる人いるし、で、ネットサービスもいろいろあるし、ID とかパスワードとかそういう管理するものもね、年々増えてきてます。ね。で、最後になりますが、これからの時代はね、SNS のアカウント、Facebook とか Twitter とか、YouTube とかね、Google アカウントとか、いろんなアカウント、お年寄りだから持ってないっていうことはないんですよ。私でも持ってるし、私よりもっと高齢の方でも一生懸命 Twitter されてる方もいてます。で、ID やパスワードなんか管理するものが増えてきてるんでね、記憶能力が落ちたら、適切に管理することもやっぱり難しくなります。だから、ご家族に管理をお願いできるようにね、日頃からまとめておくっていうことをお勧めします。私もね、ID とかパスワードとかをね、秘密の帳面に書いてるんですよ。怪しくなったらそれをね、家族に委託しようと思ってるんですけれども、スマートフォンやインターネットなんかね、今まででは利用できなかった機器も、販売されて、そういうサービスがあって利用できる反面ね、判断力が衰えが出てるご本人にとって、ネットの詐欺とかね、個人情報の流出なんかのね、危険もやっぱり含んでます。で、そういう被害に遭う危険も含んでるんで、ご家族もね、この設定とか、それとかセキュリティね、こういうことにはね、関わってあげるようにしてほしいと思います。やっぱり大切な情報ですのでね、やっぱり家族で守ってあげないとっていうこと。ね、今までじゃない世界でもあります。はい。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。ケアマネージャーを16年やってます。このチャンネルでは介護についての制度や高齢期の体や心について発信しています。少しでも役に立ったなって思っていただければとても嬉しいです。コメント、高評価いただけるとますます励みになりますのでよろしくお願いします。チャンネル登録いただければ動画をアップしたらお知らせが来るように設定できます。ベルマークを押してください。すごく喜びます。介護系 YouTuber 60歳で社長ヨッピーでした。またねー。